チョコが水飲んだ。こんばんは。なんかメイク落とししてたら目が充血しました。こんばんは。やっと見ましたね。ありがとう。これで感じたね。ドキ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 。君の愛は。こんばんは。猫ちゃんのお風呂は洗面台？そう。シチューですね。見たい。けど明日があるので録画っていうか。私追っかけのやつできるので後で見ます。クリアリーのためでした。マジ、なんか落選の方の方が多く聞いてる気がして、マジってなってます。こんばんは。再開長時間お疲れ様です。ありがとう。遅くなってすみません。本当に皆さん目がこんばんは。まあね、最近元気？最近超元気。眉毛をさ、今日整えてみたんです。初めて。ま、なんかね、長さを均等にしてみた、初めて。それ聞いて俺も元気になった。元気が一番。今歌おうと思ってね、イヤホンガサゴソしてみたんですけど、イヤホンなくしました。そごうでさ、これ買ったんやけどさ、今日売り切れてた。もう完売してた。お一人様2つまでだったんよ。で、親と2人で行ってたから、あの、まあ、4つ買えるんだったんですよね。お一人様2つまでじゃけん2人で4個買えるんだったんやけど、まあセーブしたんですよ。保存用となんかめでる用で2個買ったんですけど、そういつもね、私があの行った時にはね、あのいつもないんですよ。で、初日に行ったことがなくて、前はね、これ第5回とかなんじゃけど、これミッフィーザカフェスタって第4回はピンクと紫の、前もね、あの写真載せたんですけど、あの時はそごうの1階で雇って、その時もね結構後に行ったけ、多分もうね、こういう限定品が全然なかったんですけど、今回の色味が好きすぎて、そう、絶対これが欲しいと思って買いに行ったら、そう、まあ初日だったからあって買えてよかったんですけど、本当に可愛い。このさ、ミントグリーンみたいな色とベージュが本当に可愛いよね。カバン可愛い、可愛すぎる。メラニーちゃんはね、ない。これはミフィちゃんだけのやつ。視聴者プレゼントにできたのに、なんでやねん。私が私のために買ったんだぞ。3つ買っとったらいいけど、2つはもう私のめでる用と保存用なので皆さんにはあげれません。これはキーホルダー。おやすみ。
ね、色綺麗ですよね。本当に可愛い。なんかいろいろ迷ったんですよね。これも買うか、あれも買うかって。でもなんかさ、迷ったら買っとけですよね、本当に。後から後悔すると。もったいないけど。1万円以上購入してたからさ。ああ、これはもう私は YouTuber になった方がいいんじゃないか。これ爆買い動画が撮れるんじゃないかって思ってた。買い物をするためにユーチューバーになった方がいいんじゃないかって思う私。でもそんなにユーチューバーがね、たやすいものじゃないっていうことも知ってますよ。動画編集とかすごいし、皆さん尊敬してます。爆買い動画見るのめっちゃ好きなの。私の爆買い見さらせや、面白い。あ、チョコが歌い始めた。爆買いのレベルが、そうよ。じゃけん私は YouTuber でも何でもないのにそんなに買うんかと思って途中で諦めたんですよ。でも YouTuber だったらちょっと悩んだやつも買うやん、絶対動画のネタになるからと思って。悩んだものが結構あったからさ、そうなの。髪ツヤツヤですか。ツヤサラトゥルンです。 YouTuber ではないけどショールームまである。確かに。それではまたね、みんなおやすみ。今日は長い時間見てくださった方ありがとう。また明日。いい夢を。